J'arrive, Misha Miol。こんにちは、ミオルです。今回は歌の韻律のうちの8行連の2回目ですね。オフトークラフという形ですね。通常の分類の仕方によると、これは4かけるその A プラス B という A プラス B という型を4回繰り返して8行になるという、そういう形なんですけれども、トルナ自身がですねもう少し詳しい分け方をしてですね、行の中の一部をですね、取り出してですね、そういう小さい部分をですね A1 で、もう一つの小さい部分を B1 というふうにしてですね、3A1 プラス B1 のパターンを、4回繰り返すというふうなことも言っていますね。トルナが例に挙げているのはここに掲げましたショーノ・トゥアマの8行連の詩なんですが、このパターンを見ますとですね、従来の分類の仕方で言いますと1行目が A、 そして2行目が B という形で、A が奇数行、 B が偶数行ということになりますね。そうすると AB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  ということで AB のパターンをですね4回繰り返すと 4×A プラス B という、そういう形の形式になるわけですね。ですがその横にもちょっと書きまして、先ほどもお伝えしましたが、行の中をですね少し細かく分けてですね、A1 というパターンが3回、そして B1 というパターンがその後に1回、こういうパターンがですね4回繰り返されるというふうにも言っていますね。四脚の数はですね行あたり4四脚または3四脚ということですね。奇数行が4四脚で偶数行が3または4四脚ということになりますね。この詩の場合には偶数行が3四脚になっていますね。それからその2行の単位の間、それからその2行の中にですねアキルがあるということですね。行と行の間っていうのはこの下に示した図式で分かりますけれども、その行の内部にですねあるアキルというのはですね、例えばですね下の図式のですね、奇数行の方ですね1357行のパターンをご覧いただきますとですね、前半と後半が同じ型のように見えますね。それでこの型をですねA1 というふうに細かく分けるということになります。そしてその下の2468のですね偶数行の方の後半にですね、にあるパターンはです、また違いますので、これを B1 とするという、そういうようなことで、結局ですねこの2行の単位のですね間と、そしてその中にアキルがあるという、そういうパターンになっているわけです。それではこの詩を読んでみます。Voltige skedrich a wascher na nidraf, grauer era gan wortas, is voltigen egjes, voltigen chlerhart, it hlaantje de hernev on vrjochacht, daltjen sperglan is daltjina henle, warvog na neglas go kjolwer. Fáilte a néisiúd ó langart mo chléimhdeach le chachas seoch éine san cháige.それではトルナが、行の内部をですね、もう少し細かい単位で見ていった場合の型をちょっと見てみることにしましょう。先ほどの8行の一番下の2行をご覧ください。その下にですね今度の新しい小さい部分に対する型が書いてあります。まず A1 という型はですねリアーディリエーディ、次の B1 という型がですねリオーディという型になってますね。第7行目をちょっとご覧くださいね。Fauce da nesciud
ここまでが A1 ですね。1つ目の A1 です。それから次の A1 はですね、O landskart må klevich。ここまでが次の A1 ですね。そして最後の行を見ますと、レハハショエーニュ。ここまでが次の A1 ということになりますね。そして最後の部分ですね。ここがサンホイゲ。これが B1 ということになります。このようにですね、この8行連の中でですね、その2行ずつの中に、3A1 プラス B1 というパターンがあるという、ふうに見なすわけですね。それが4回繰り返されるということです。でこの追句の中、この2行の単位の中にですね、こういう小さい単位が入っているというわけですね。4つ入っているわけですね。ですからいわば行を半分ずつ、半行といいますかね、ぐらいの単位がここに示されているということになります。で通常行と行の間などのそのアキルと違いましてですね、この場合にはアキルをなす強制母音が2つありますので、そういうアキルのことをですね、アキル・ルーバルタ、10アキルというふうに取るのもそういう言葉を使っていますね。それでは今見た最後の2行のところの、小さい部分のですね、型をもう少し見てみることにしましょう。先ほどのですね、トールナの言っていたことをですね、のうちのそのアキル・グーバルタ、10アキルですね、これをですねより明確に定義して、二子脚にまたがる母音の組み合わせが空境界の両側に配される、そういうアキルのことをアキル・ウーワルタというんだというふうに、これはヴァージニア・ブランケンホンさんが言ってるんですが、それに従ったこの図式化が今お目にかけているものです。これではですね A1 にあたるところ、見やすいように青の字で、そして B1 にあたる部分を赤の字で表示しております。そして空境界という言葉を使っていますので、空境界に使う記号とは少し違うんですけれども、ブランケン本さんが使う記号とは少し違うんですが、この斜線2つという形でその部分の境界をですねこうやって明示しております。これらの A1 とか B1、トールナーの元の本ではですね1とかいう数字はですね上付き数字ですね、スーパースクリプトになってるんですが、ちょっとそれが出ないのでこういうふうな A1 とか B1 という形で表記しておりますが、この A1 とか B1 というものはですね行の一部、いわば半行なんですけど、トルナーが使っている言葉は別に特別な言葉ではなくて、一部という、普通のアイルランド語クイッチということですね。英語で言うとパートですね。でブランケンホンさんは別に特別な言葉を使っていませんで、セクションというような言葉を使っていますね。でこの図式で見ますと、フォーチェダネーシュードというのが最初の A1 で、次の A1 がオランスカルトムクレーブリッチが次の A1、 そして2行目の最初の部分ですね、レハハシャエーニ、これは3つ目の A1 ということになります。そして最後のサンホイゲが B1 ということになりますね。こういうパターンによって構成されるものをオフトクラックというふうに呼ぶわけですね。